皆さんこんにちは、パチスロ秘書ガイドの諸角源三郎です。さあ、ゲストは前回に続きこの方です。はい、スロー秘書ガイドライターの後藤仁です。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。前回に引き続きですね、温故知新4号機を知り5号機をもっと楽しもうということで、はい、前半戦を我々、いわゆるスローゲーセンで、4号機をいろいろ打ったわけですけども、改めてちょっと4号機 その感想なんかいかがでしたか。やっぱ早いよね、出方出方も半端じゃないですね。僕もちょっと吉宗打って、最初のビッグ含めて1ゲーム連が2回だから都合3回のビッグついたんですけど、あっという間に2000枚ですからね。もう2000枚でしょ、それあれは本当にすごかった。これはもう前半見逃した人、動画買って今から見た方がいいですよ。今からね、僕ら5号機の方の実践に移るわけですけども、珍しい機種がいっぱいあるお店であります。こちらはですね、本日グリーンピースの池袋東口店さんですね、にお邪魔してるわけですけど、見ての通りもラインナップがすごいんですよ。本当そう、これがもう本当にで、この中で、できるだけね、4号機前半戦で打った4号機にかかっているような台、僕の場合例えば花火とかを、ドンチャン2しましたんで、ドンシチャンシリーズをね、打っていこうと思っております。ね、後藤さんどうしましょうか。ね、本当ね、これだけあると目移りしちゃって困っちゃうんですよ。本当困っちゃうんですけども、主役は銭形2、そうですね、とりあえずはかかっている台、前半からかかっている台打っていただいて、その後ぷよぷよ言ってもいいですか。まずは自分がもう変な台に行くっていう前提なの。おかしくない？行きたいでしょ。行きたいよ。それは本当だから迷ってんだよ。すごいもんね。ないよ、こんなラインナップ。さあ、というわけで早速実践の方に行きます。モノゲンのパチスロ華麗なる野望。今回実践にお邪魔したのはグリーンピース池袋東口店さん。総機種数100機種以上を取り揃えたこのホール自慢のバラエティーコーナーは一見の価値ありです。はい、というわけで早速打っていきたいと思います。前半戦でね、僕は花火とドンチャン2を打ちましたんで、ちょっとドンチャンシリーズのその進化をね、皆さんに見ていただこうと思います。でもやっぱ基本は花火ですね。液晶ついたりリール小さくなったりいろいろありますけど、やっぱ見なければ気にならないし、見たければ見ればいいしっていう感じですよね。やばい、こんまんまじゃ5号機つまんないねっていう結論になるからダメですよ。ダメ頑張らないと。いや、ちょっときついなこれ。今のところただなんかリールちっちゃくなった花火打ってるだけですからね。今回のオールビバドンもあるんですよ。だからこの後ちょっとビバドン行こうかなと思ってるんですけどね。そう、ドンちゃんシリーズの進化みたいなの、昔はよ、出番がくじかれてる。だいぶくじかれてます。くじかれてるどころじゃない、大怪我ですよ。5号機の洗礼しか受けてない。はい、これでビッグでございます。あ、やったやった、よかったよかった。いやー、うまいうまい、これが3行ですよ。スロットゲーセンで打ったシアカゼニガタの後継機、シアカゼニガタ2、これから打っていきたいと思います。4号機は、ビッグ引いたら711枚、だビッグでなんとかする台っていう部分は疑似ボーナスという形で、うまく表現してるんではないかなと思います。はいよ、チャンスだよ、知ってるよ。はい、ケツル、逮捕だと当たりですよね。ケツ来ましたケツ。シリアス系じゃないというか、ジョブルメキャラのパターンですよね。だよね。そっちか、しかもサーチライトなんてまず行かないのにな。まあ、いやいや、
はいよ、10ゲームでプラも揃えますね。一応2択とかが熱いところですね。どっちかどっちか、ちょっと右、右じゃないかな、右。 OKOK、 はい、1回目成功。もう1回右、あーダメか、当たらない。あー、こんなに当たらないもんですか俺、マジかよ。最悪だ、1個しかない。まあ悪くてもね、大体2はいきますよ。 2も正解は1はな。こっからこうルパン来るときありますけどね。まあ、あれプレミアムなのかな。タラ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 タタ、あれタイプライター、これ出たっけいつも。 あ当たった、お願いします。 あよかった、ダブルだ。じゃあこれでまあ最低200枚ですね。 OKOK、 まあまあありそう。ゼロゼロ、ここがまあ200だよね、200だよね。お、なんだ、強チェーン来い、強チェーン、弱チェーン、これもダメ。ああ、ようやくいった、50、オッケー、50、ようやく50枚来ました。というわけで、まあダブルスタートながら50枚の上乗せしか起きませんでした。ここですな、これで、ここで、3ゲーム連出が始まるかどうか。あ、エンド、残念、これはないっけ。ん、今送れんかった。あ、違う、あ、やっぱさっき遅れてた？当たった。やっぱ遅れたんださっき。いやー、当たった。いやー、でもなんかあっさりこんななんか確定画面出られると、ちょっとなんかねえ、もうちょっとリーチ目なんだろう、なんだろうこのモヤモヤ。バキはないよな。うわー、最悪。これは企画倒れあるよ。ご好機のいいところ750ハマってバケを食らって、いいところが説明できるほど僕は大人じゃない。さあ、というわけで、緑灯あった。はい、では早速打っていきます。いやー、でも緑灯打つの久しぶりだな。多分これ、あのもうオンエアされてる頃にはビバドン2が導入されてると思うんですけど、僕何度かねビバドン2導入前に打ったんですけど、あれはやっぱこれですよね。やっぱもうその緑灯っていうのはもうビバドン、まあ現時点では僕はあれはもう本当に楽しみな、久しぶりじゃないかな、結構信頼が楽しみなのって。マジかよ。うわー、いたー。でもフリーズはしていない。これで、ね、ここのボタンが赤いまんまだとフリーズなんですよ。でも青になってるんでボタン有効なんで、これはフリーズではない。ただ松明ドンビックの可能性があります。うわー、ちくしょう。まあ通常のドンビックですね。いやー、びっくりした。ね、今僕はあの3連動狙いでバシッと止まった瞬間に下のボタン見ましたけど、まあそれはフリーズを意識してたんですよね。でこのフリーズはまあ4号機の頃も搭載している台ありましたけども、まあやっぱりその5号機になってからものすごくメジャーになりましたよね。フリーズ、あの台はフリーズの恩恵がこうだとか、フリーズの発生率がこうだとかっていうのはもう本当5号機になってからですね。一発目のビッグは活かせず。
いやーでもあの演出見れてよかったな、久しぶりに見たあれ。子役チョークプラスそのチョークする子役やその後成立したボーナスによって設定差があるっていうのもそれも5号機ならではだよな。だからその4号機に比べてその多方面から設定推測しやすくなった感はありますよね。まあね、設定するために時間がかかる機種が多いし1日打ってもなかなか設定見えてこない機種も多いですけど、まあだからこそね、本当頭を使って打たないといけないんだろうな、5号機は。いやー参ったな、後藤さんがなんとか見せ場があればいいけど。お待ちかね、戦慄です。自分もよくわかりません。ただまあパッと見わかるのは液晶ありますと、あとこの上ね、まあ4号機でいうと大花火とかのあたりのハチマキリールみたいなもんでしょうね。あれなんだこれ、まあ、リプレイが揃った後に急におどろおどろしい映像と、まあ、一応ついて上もビカビカしてますよね。これなんだろう、これがボーナス告知かな。消えないよ、別途しても消えない。何これ、ちょっとじゃあボーナス狙ってみますよ。これ2種類あるけど狙えばどっちでも揃うのかな。あ、なんか出っ張りもしましたね。あ、やっぱ立ってました。シナリオ始まるんですね。人間プラモデル、なんかポリゴンみたいな絵なんだけど動かないです。これ隊長動かないですこれ。あー、ボーナス中のオリジナルストーリーが始まってるわけですね。ちょっとやめてくれって、まあ、言ってますが、うん、怖い怖い、いろんな意味で怖い。これ何これ、どういうこと。あー勝手、全然話が分かんないまま終わっちゃったんですけど、これ僕を見つけられたかな。今いるだろ、今ここにいるだろお前。なんすかこれ、戦慄だよ。いやもうすごいからこの台、僕これ初めて見ましたよ。これがね、もうちょっと早く来れば、はい、さっきビッグを紹介したんだけど、そのもう語るに恐ろしい内容の映像と演出が見れたのよ。これ4号機全然関係ないでしょ。うん、まあまあまあね、まあねまあねまあね、うん、ないんじゃないかな。ちょっとこじつけんのもちょっと難しいよね。さあというわけで残念ながら緑丼では ART 引けませんでしたけども、まあ、ちょっと後藤さんと並んで番長そして北斗救世主という、まあ、5号機を代表する名機と言ってもいいじゃないですかね。この2つを並んで打ちたいと思います。まあ4号機としてもね、あのどちらもそうですね、名を残した台だもんね。この北斗はやっぱその4号機と一緒で中段チェリーは状態問わず 25% で広角だと絶対当たるっていうの、これはいいですよね。これをねやっぱ継承してくれたのはでかい。北斗打ってるなって感じがしますもん、うん、初代の次に好きな北斗シリーズはこれ、というか多分一番好きこれが。あ、北斗の中で、うん、北斗シリーズの中で。ああ、いた、あどう、これは微妙。あー、しかも何中段チェリーで今青に光ったんでこれで広角に上がった時に出る可能性もあるんですけど、ほぼほぼ当たりですこれは。ああ、ここで当たるのか。ああ、バットがさばけた、バットがさばっつってた。もうねえ、見た、うわ出すかここで。はい、シャブル出ないのか。よーし当たった
でこれでオーラが何かですよ。うわ白や。いやいやいや夢ある、大丈夫大丈夫、頑張れ。まあ上乗せ上乗せ頑張りましょう。ターボ引いちゃい、ターボ。おお。あ。あ。すげえの見た。300。これこれ何？これな何？この役は。リーチ迷惑？リーチ迷惑かな。びっくりした。ブラボー。ブラボー。これはすごい、これはすごい。やっぱ持ってますな。いやーびっくりしたどんどん。でもやっぱこうやって打ってみると、そのまあ4号機の北斗は、はい、ジャックゲームしかまあ熱い瞬間逆に言うとないじゃないですか。でもゲーム性の面白さで言ったらやっぱ5号機の方が勝ってますよね。そうだね、うん、まあ、いろんな場面でチャンスが散りばめられてるから、うん、そこは間違いなくいいところだよね。きた、ジョイヤー、2冊2冊。まあねえ、と直撃には期待できるけど弱いな。岩あれもう打たれてきた。岩尾2ゲーム目で岩尾だよ。このまま勝つかな。これドッジボール意外と強い。あ、カルタなら大丈夫、カルタは大丈夫でしょう。大丈夫だと思うんだけどな。あ、はい、やる気満々。はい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 。あざーす、ありがとうございます。まあできればビッグ、ちょっとレギュラーだと何も起きないので。いや、バキュアは本当勘弁ですよ、うん、やりやがった最悪だもうちょっとこらえてくださいよ。ジョイヤー、はい、終了です青7以外は7にあらず。なってね、なんか行こう、とりあえずなんか行こう。出てきた、強チェで、強チェで、強チェお願い。あ、ここは着地あ、行ったよ、一応チッチタイム行ったよ。まあまあ一応行きましたね。危ない危ない。いやー、これ見せ場できた。よかったよかった。うまいうまい。まあ赤だけどね。オッケーオッケーオッケー。この調子でもっと鳴らしちゃおうっと。お、オシエンベルでいった。お、いる？2発目、あざーす。来たよ来たよ。あ、まあ普通に赤なでございます。2個目、いやーこれいい引きしてるわ。まあね、2回なって90ゲームなら上等ですよ、赤なだから。120いくかな。いやでもまあこれで終わりでしょう。みんなね、うん、全然これはもう素晴らしい、文句はつけようがない。さあこっちは長かった激闘ランブが終わろうとしてます。でここでこの第3ボタン離したタイミングっていうのはもう4号機の奥からですね。ここで継続か否かがもう決まってます。あー、ショーラ、これも危ないですね。おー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 、ヒットした。さあ、レンちゃんです。おお、よしよし、いやまだまだまだ、避けちゃえ避けちゃえ。わっさいわっさいはない。
いやでもまあ調整もなし、あでもすごいね、上乗せがね多かったんで、あっ松田先生来た、あダブルダブル赤ダブル赤、えほらこれじゃあダブル赤いただきでしょ、協定でしょ、でしかもまだ RT 中なんですよ、 あマジで、あれこれ当たってる当たってる当たってる、来たよ、何が来たよ、これなんで当たったんだろう、何も言えてないんですけど終わってから、うわー引き戻した、すーげえ、こんな当たり方めったにしたのに、お兄さん本当マッチョロうまいねありがとうございますおー、あーここでチェリー引いた、あれチェリー枠でスイカ天杯って乗るんじゃない、あこれ違う、これターボやターボ、おこれボーナス当たってるよ、え届いちゃうのだよね、でもボーナスプラス1が見たいな、うわーボーナスプラス1が見たいな、ものすごいところに来ました ねギリギリだよね、ほらリーチ目リーチ目、これほんのめったに見れないですよ、バトルやってますけど内部的にはボーナスが成立しますから、おーリーチ目見放題ですよ、リーチ目プラス1だもんね、そうこれもう超激レアですよ、ちょっとこれ喋っときますいやーよかった駆け抜けた、何にも出てこない共通ベルマンでした、うまい、あーもうよーし、したらばここは逆をして、でよしチャンス役、うわー乗らない、今のは痛いな、よしよしいいぞ、へいへい、ちょっと物足りなかったな、今の30のみ、こっちもいましたよ、へいへい、こっちの次で伊沢が出てくるでしょう、ボーナス確定よ、はい、いないし、あれあれあれれれ、やっぱいると俺は信じてる、ノリオの攻撃でお願いします、へへいっていかないし、おーら、そったれ、気の毒だ、このタイミング遊ばれてますよ、完全にAI でも搭載されてんじゃないのっていうぐらいちょっとちょっと、おお、分かった、何なのこれ、いやー本当すごいわ、バーチャル2本当すごい、にもて遊ばれてますよこれは、ほい、あだめ、せーの、ほい、あここはないか、これ境地だったら最悪です、最悪だよ、あるでしょ境地、あるでしょ、ほらほら1ゲーム今日全部ダメですよ、ほんとすごい、そこまで恨めたら
まあね、でもこれが5号機の面白いところだと思うんですよ。そのタイミング一つで ね、それは確かに。ほら、さすがにやばい。自分でなんとかした。これがある、これがある。魔王を倒す気満々だね、このケンシロウは。いや本当に乱戦に終止符を打とうとしてる。キックじゃもうやられないですよ。あれ、あら、雲が、あら、あれ、いよいよそうめんを吐き出しちゃったよ。あるでしょう。うわー、あった。ここでかよ。15連か、まあ、でも満身したでしょ、満身したでしょ、今油断したでしょ。完全に続くと思ってました。だよね。さあ、というわけで実戦終了したわけですけども、どうでしたか、実際今日も1日かけて4号機そして5号機打ってみましたけども。ああ、もう最後でね、やっちゃいましたね、ほんとね。あの番長がね、ねえ、2回鳴らしたところまでをやったと思ったんです、ね、実際あそこ面白かったんですけど、やりやがった。あ、ここは着地。ボーナス確定よ。はい、いないし、あれシャーンと。あそこまで行くと、なんか5号機ってやっぱ結局4号機に比べるとだいぶそのここでこれ引かないとっていうの多いじゃないですか、うん、だからある意味5号機らしさを見せてくれましたよね。裏側の方のね、お笑い担当だからさ。前半戦のオープニングの時に、うん、ゲームとして見れば、うん、5号機の方が面白いっておっしゃったじゃないですか。そこ本当そこ、あれがね、言ってる意味が本当に後ろが分かりました。で、比べてみて4号機は確かに、なんていうんですかね、どちらかというとそのギャンブルとして見れば、うん、あっちの方が僕は完成されてると思うんですよ、うん、ただ一つのそのゲームとして見た時に5号機の方がやっぱ5号機の方が面白いよね、うんうん、今日こうやってね、4号機と5号機打ってみて、まあ5号機の未来というか、パチスロの未来に関してはどうでしょうか。今ってそのちょっと出玉に特化しようとしてて、うんうん、きつい部分ってあるじゃない。そうですね、あれをね、あれだけやめればなんだろう、まだまだ発展するんじゃないかなと思うんですよ。番長2とかさっき言った北斗のね、そう、あの時代が、まあそこがね、本当一番面白い、うん、毎朝本当ね行ってたもの。まあ、そういうところはね、ちょっとその、うん、まあ、改善じゃないですけど、うん、メーカーさんにも考えていただきながら、うん、まあ、もっともっとね、パチスロは間違いなく進化できると。4号機5号機と打って、うん、確実に一歩一歩かもしれないけど進んでるんで、うん、本当ね、遊戯として見たらめちゃくちゃ面白くなってるから、うん、そこを生かしてほしいなと思います。いや、今日なんか本当にいい感じに、ね、そうなの、まあ、パチスロ番組のね、なんか、そう、いい感じで、終わりました。おかげさまで、ありがとうございます。そんなことないですよ。というわけで今回の華麗なる野望はここまででございます。また次回お会いしましょう。それでは皆さん、さよなら。さよなら。前半戦より明るいですね。ジャグラーの真似だよ。データバン。おはようございます。グランドスラムあるよこれ。女性が寄ってくるかもしれないじゃないですか。はめるのがうまい。はめげんです、はめげん。